ず読んでね。謎現象、都営大江戸線にてポルターガイスト？皆さんこんにちは、ミロクです。今日は都営大江戸線の怪現象について解き明かします。まあ、勘のいい人なら動画見てすぐわかると思いますが。それでは行きましょう。いかがでしたか？なぜ長時間乗客の降車も終えてるのに永遠と縦揺れするのか？それは、皆さんご存知の通り、大江戸線は電磁磁石の力で動く、通称リニア方式のため、プラスマイナスのとぶつかり合うことと微弱電流による磁石の抵抗でこのような現象が起こるのです。まるで幽霊が出入りしてるみたいですね。わら、次回動画もできてからのお楽しみです。また遊びに来てくださいね。ご視聴ありがとうございました。お降りの際、チャンネル登録、通知音など、お忘れ物、落とし物のなさいませんよう、十分にご注意ください。お乗り換えのご案内です。当チャンネル他の動画をご覧になられる方は、動画下のアイコンをご利用ください。